皆さんこんにちは。卓球ファンの皆さん、今日もコートで熱い汗を流していますか？用具の進化って本当に目まぐるしいですよね。特に最近、世界選手権や WTT の舞台で女子のトップ選手はもちろん、男子でもバック面に表ソフトラバーを貼って高速ラリーを制する選手が目立っている気がしませんか？今日はそんな表ソフトラバーの表面に隠された知られざる物理学について、最新の超精密分析報告書をもとにケンジさんと一緒に徹底的に解明していきたいと思います。ナビゲーターの美咲です。よろしくお願いします。解説のケンジです。よろしくお願いします。美咲さん、今の卓球界を語る上で絶対に避けて通れないのが、2014年の素材変更から始まったプラスチックボールへの完全適用というプロセスです。今回私たちが読み解くのは、現代卓球における表ソフトラバーの物理的特性と競技パフォーマンスに関する超精密分析報告書2025-2026年度版です。これまでの表ソフトのイメージって一般的にはナックルが出て相手が嫌がる変化をつけるための少し特殊なラバーという変化系の立ち位置でしたよね。そうですね。裏ソフトに比べると回転はかからないけど、その分不思議な変化で相手を惑わすというちょっとトリッキーなイメージが強かったです。ところが最新の ITTF 国際卓球連盟の技術指針や流力学の視点から分析すると、現代の表ソフトは全く別の顔を見せているんです。報告書によれば、それは初期速度の最大化と飛翔軌道の不確実性を高次元で融合させる精密打撃システムなんです。2020年代に入り、いわゆる 40mm プラス規格の精度性が格段に向上したことで、競技の力学的基礎そのものが変容しました。表ソフトはもはや受動的に変化を待つための道具でなく、物理学を味方につけて人間の反応速度の限界を真っ向から突破するための極めて攻撃的なデバイスへと進化したんです。精密打撃システム、なんだか SF 映画に出てくる兵器のスペック紹介みたいでワクワクしますね。でもそれだけ科学的な根拠に基づいて設計が洗練されているということですよね。今回の対談では ITTF の厳格な T4 規定によるコンマ数ミリの制限から、インパクトの瞬間の1000分の1秒の戦術、さらには湿度や気流がボールに与える目に見えない影響まで、メーカーやトップ選手がなかなか明かさない用具の裏側をたっぷりとお届けします。それではまずはこの深い世界を俯瞰するための全体像から見ていきましょう。さてまずは今回の報告書が示す現代表ソフトの現在地について、その骨子をまとめていただけますか？私たちプレイヤーが最新の科学から学ぶべきポイントは何でしょうか？はい、この分析報告書では表ソフトの特性を4つの主要な側面、すなわち気学的制約、動的生殖力学、流体力学、そしてトライボロジー、摩擦学という視点から再構築しています。まず一つ目は ITTF の技術小冊子テクニカルリーフレットキー4による厳格な数値管理です。ラバーの厚み、粒の密度、そしてアスペクト比、これらが競技の公平性を守るだけでなく、物理的な性能の限界線を規定しているんです。2つ目はインパクト時における1ミリ秒の境界線です。裏ソフトよりも球離れが速いと言われる表ソフトですが、16000fps という超高性能ハイスピードカメラによる観測では、その差は私たちが感じているものとは少し異なる意外な正体が見えてきました。1000分の1秒の世界での真実、気になりますね。3つ目と4つ目は？ 3つ目はボールが空を飛んでいる最中のドラッグクライシスという現象です。ナックルボールがなぜ揺れるのか、なぜバウンド後に失速して止まるのか。これは単なるマグネス効果の欠如ではなく、ボールの後方に発生する不規則な気流の渦が関係しています。そして最後が環境因子への適応です。特に湿度が摩擦係数に与える影響は甚大で、トップ選手が湿気の多い日にどのような物理的な選択をしているのかを分析しています。ニッタクのモリスト SP やビクタスの VO シリーズといった具体的な人気ラバーのデータも引用されているんですよね。その通りです。それらの製品データを用いながら理論が実践でどう機能しているかを徹底解説します。これを知ることで、ただなんとなくラバーを選ぶ時代は終わり、物理法則に基づいた勝てる組み合わせを自分の力で見つけることができるようになる。それが今回のエグゼクティブサマリーの核心であり、私たちが目指すゴールなんです。ケンジさん、表ソフトの設計って私たちが思っている以上にガチガチのルールに縛られているんですよね。報告書の第1部、幾何学的制約について詳しく教えてください。はい、ここは用具開発における憲法ともいえる部分です。まずラバーの厚みについての定義が2025年度版から非常にシビアになりました。ITTF 規定 LAW2.4.3 によれば、スポンジを含むサンドイッチラバーの全圧は 4.0 ミリ以下でなければなりません。
ここで驚くべきは、この数値には接着層の厚みも含まれるという点です。接着剤の厚さまで入れるんですか？自分でラバーを貼る時の塗り方一つでルール違反になっちゃう可能性があるってことですか？まさにそこが問題なんです。実際の競技現場での検査では、接着剤のムラやスポンジの微細な起伏を考慮して統計的に 4.05 ミリまでは許容されるケースが多いと報告書には記載されています。しかし1箇所でも 4.1 ミリを超えればその場で失格。さらに2025年からはポストマッチ検査が強化され、試合が終わった後に抜き打ちでラバーを剥がし、ブレードの厚さとラバーの厚さをマイクロメーターで個別に測定する運用も検討されているんです。後から剥がして測るなんて絶対に逃げ隠れできませんね。粒の数についても厳しい決まりがあるんですよね。はい、ここが表ソフトの性格を決める最大のポイントです。1平方センチメートルあたりの粒の数は10個以上30個以下と定められています。密度を30個ギリギリまで高めれば裏ソフトに近い安定性とスピン性能が得られますが、逆に10個に近づけると粒が変形するスペースが広がり、より予測不能なナックルが出やすくなる。この30個という枠組みの中で、メーカーはいかにして弾きと変化の黄金比を見出すかというミクロの領域での極限の戦いを繰り広げているんです。粒の数だけで一粒一粒の形にもルールがあるんですね。報告書に出てくるアスペクト比という言葉、これって何ですか？アスペクト比とは、粒の高さ h を直径 a で割った値のことです。ITTF の T4 規定では、この値を 1.10 以下に抑えることが厳格に義務付けられています。1.10 を超えるとどうなっちゃうんですか？粒が細長くなりすぎて、インパクトの瞬間にぐにゃりと大きく倒れてしまいます。これが変化幅を重視する粒高ラバーの領域ですね。現代ソフトの場合は、この比率を 0.8 から10程度に設定するのが最も一般的です。これにより、自分から攻撃する際の剛性と反発力を確保しつつ、相手の強打を受けた時だけ適度に粒が屈曲し、エネルギーを横方向に逃がして回転を殺す設計になっているんです。だからスマッシュの時はパチッと気持ちよく弾くのに、ブロットの時は相手のドライブの威力をふわっと止めることができるんですね。その直感、物理的に正しいですよ。さらに報告書は粒の形状についても言及しています。粒の基部、根元より先端が広い逆円錐型は引っかかりは不自然に強くなりすぎるため、現在ではルールで禁止されています。認められているのは円柱型や円錐台型、あるいはそのハイブリッドだけです。最近のトレンドは粒の先端のギザギザ、布目の設計です。これがボール表面の微細な凹凸に食い込み、プラスティックボールでの回転不足を補助するのですが、現在ではこのギザギザの深さやパターンまでナノ単位でスピン性能への影響がシミュレーションされています。気学的な寸法一つ一つが私たちの打つボールの重さや揺れを決定づけている。表ソフトの表面は数学と力学が描き出した一種の精密アートとも言えるんですよ。表ソフトを選ぶとき、カタログに必ず書いてある縦目とか横目という言葉。これって単に粒を並べるときの好みの問題だと思っていました。とんでもない。これは運動量伝達の方向性を決定づける極めて高度な戦略的選択なんですよ。報告書の粒の配列による弾道特性の比較はプレイジャーなら必読のセクションです。まず縦目配列。これはボールの進行方向に沿って粒の列が直線的に並んでいる状態です。代表格は日卓のモリスト SP ですね。伊藤美ママ選手が長年愛用している伝説的なラバーです。パパンという超高速の前陣速攻を支えているのが縦目なんですね。そうです。縦目の場合、スイングの軌道に対して粒による摩擦抵抗が意図的に不連続になるよう設計されています。インパクトの瞬間にボールが粒と粒の隙間を滑り抜けるような挙動を誘発しやすいため、エネルギーが回転ではなく前へ進む変身運動へと極端に集中します。結果として球離れが最短になり、相手が最も嫌がる強烈なナックルが自動的に出やすくなるんです。まさに一撃必殺のスピード。じゃあもう一方の横目配列はどうなんですか？横目はスイングの方向に対して粒が密集し、千鳥格子のように互い違いに配置されている状態です。ビクタスの VO102 などが代表例ですね。これは複数の粒がリレーのように順番にボールを捉えるため、ボールとの有効接地面積が安定し、摩擦の持続時間がわずかに長くなります。これにより表ソフトでありながら裏ソフトに近い感覚で自分から上回転をかけて弧線を描くようなドライブ打法が可能になります。抜群の安定感を誇るわけです。
とにかくスピードで相手の反応を追い越したいなら縦目、安定した連打で攻めてたいなら横目。自分の卓球の哲学に合わせてこの配列を選ぶこと。これが表ソフトを使いこなすための最初の大きな分岐点なんです。ケンジさん、報告書の第2部インパクトフェーズの物理学を読んで驚きました。表ソフトは球離れが速いっていうのは実は私たちの思い込みというか、科学的にはちょっと違う真実があるそうですね。はい、ここは全卓球プレイヤーの常識を覆す接触時間のパラドックスです。長年卓球界では表ソフトは裏ソフトよりもボールとラバーがくっついている時間が短いから球離れが速いんだと教えられてきました。しかし報告書が引用している最新研究データは冷酷な事実を突きつけています。本当は時間が同じなんですか？そんなバカな。驚くべきことに強打時におけるボールとラバーの接触時間はラバーの構造にかかわらずほぼ全てのケースで1ミリ秒ミリセカンドから 1.6 ミリ秒という極めて狭い範囲に収まっているんです。その差わずか 0.0002 秒程度に過ぎません。 0.0002 秒、それ人間が感じられるわけないですよね。そうなんです。人間が知覚できる最小の時間単位は約10ミリ秒と言われていますから、物理的な時間の差を脳が認識することは不可能です。ではなぜ私たちは表ソフトはパチンとすぐ離れると感じるのか。その正体は実は音と振動の減衰スピードなんです。表ソフトは粒構造であるためインパクト時の衝撃音が裏ソフトより高い周波数になります。さらに粒が潰れて戻る瞬間の振動が手にピリッと短く伝わり、その後すぐに消える、減衰する。この聴覚と触覚からのフィードバックを脳が球離れが速いという一種の物語に勝手に翻訳しているだけなんです。滞留時間の長さそのものではなく、その短い1ミリ秒の中でどれだけ非線形なエネルギーの反発を爆発させられるか。メーカーはこの復元の鋭さを極限まで追求しているんですよ。次はラバーの表面の下、土台となるスポンジについてです。最近は表ソフトでも圧や特圧、さらにはマックスという極圧のスポンジを使う選手がトップ層では当たり前になっていますよね。はい、スポンジは単なるクッション材ではなく、ボールの衝撃エネルギーを一時的に歪みとして蓄え、それを効率よく運動エネルギーへ変換するためのスプリング、バネなんです。報告書の第3部ではスポンジの厚みと速度ベクトルの相関関係について非常にシビアな分析を行っています。2.1 ミリを超える厚いスポンジは強いインパクトを受けた時にスポンジが大きく沈み込めるストロークが稼げるため、蓄積できる弾性エネルギーの最大値が飛躍的にアップします。これが強打時の圧倒的な初速を生むいわゆるトランポリン効果の正体です。スピードが出るならみんな一番熱いマックスにすればいいじゃないですか。ところが物理学の世界には必ずトレードオフがあります。報告書が警告しているのはエネルギー伝達の非線形性です。スポンジが厚くなればなるほど弱いタッチ、例えばつっつきや短いブロックの時にエネルギーを適切に吸収反発させるのが難しくなります。低速域では何をしているのか手に伝わらないぼやけた感触になりやすいんです。ミート打ちの精度が非常に安定し、軽量なためラケットの振り抜きも良くなる中圧スポンジ。自分のスイングスピードがそのスポンジをそこまで押し切れるパワーに達しているかどうか、最適なバネの定数を厳密に選ぶ必要があります。表ソフトにおけるスポンジ選びはまさにレーシングカーのサスペンション調整と同じくらい緻密で妥協の許されない作業なんです。報告書を読んでいて、これぞ表ソフトの醍醐味と思ったのが底付き、ボトミングアウトという現象についての記述です。一般的にはコントロール不能になるから避けるべきと言われる現象ですよね。そう、初心者向けの教本にはそう書いてありますね。しかし表ソフトの真の熟練者はこの現象をあえて積極的に戦術的な武器として使いこなしているんです。底付きとは薄いスポンジや柔らかいスポンジを使用した場合、強打の瞬間にスポンジが限界まで圧縮され、ボールが直接ラケットの木材、ブレードに激突する物理現象を指します。カコンという硬い板に直接当たったような乾いた音ですね。それです。底付きが起きた瞬間、ゴムの弾性による伸びの回復を待たずに木材特有の硬い高周波な反発がダイレクトにボールに加わります。この際エネルギーの一部が激しい振動や音、そして熱として散逸されるため、ボール本来の回転による伸びが完全に消失してしまうんです。伸びなくなる。それって打たれた相手からすれば弱々しいボールになっちゃうのでは？いいえ、逆なんです。これが相手にとっては最も予測不可能なバウンド後に死ぬ、失速するボールになるんです。入射時のエネルギーがラバーで吸収増幅されず、木材で不連続に跳ね返されるため、
ボールはネットを越えたあたりから急激に高度を下げ、バウンド後に前に伸びてこない。前陣速攻型の選手はチャンスボールを打つ際、あえてこの底突きを発生する強打を放ちます。相手はドライブの軌道をイメージしてブロックを準備していますが、ボールが来ない、打点を外される。これが表ソフト特有の相手のタイミングを破壊する殺人ナックルの物理的なからくりなんです。いよいよ報告書の真骨頂、第4週、流体力学的考察です。表ソフトの代名詞といえば、何といってもナックルですよね。あのボールが空中で揺れる仕組み、科学的にはどう説明されているんですか？ここには野球のナックルボールやバレーボールの無回転サーブと同じドラッグクライシス、効力危機という流体力学上の現象が深く関わっています。裏ソフトによる強烈なドライブの場合、気流がボールの表面を滑らかに流れるため、軌道は数学的に予測可能な綺麗な弧線を描きます。しかし、表ソフトが放つ無回転に近いナックルボールは、この気流の安定が一切得られないんです。卓球のラリーでよく使われる時速60キロから 80km という速度域は、ボール周囲の気流が総流から乱流へと劇的に遷移する臨回転にあたります。この際、ボールの後方に巨大な、しかも左右非対称な気流の渦が形成され、これがボールに対して強烈なブレーキとして作用します。だからネットを越えたあたりから急にボールが壁に当たったように失速して見えるんですね。さらに面白いのはここからです。ナックルボールはボール表面の目に見えない微細な傷やボールの継ぎ目、シームがどの位置にあるかによって後方の渦が剥がれるポイントがコンマ数秒単位で右へ左へと不規則に変動します。表ソフトの粒がボール表面に刻み込む微細な圧力の点がきっかけとなり、空気の渦がボールを左右に揺さぶる。これが蛇行するような幽霊のような軌道の物理的な正体です。報告書はこの飛翔中の不規則性こそが現代表ソフトの戦術的な本質であると断言しています。ボールを物理的に暴れさせるためにあえて回転を殺し、空気の壁にボールをぶつけていく。これが表ソフト使いが展開する高度な空中戦の正体なんですよ。ナックルが嫌な理由としてトップ選手もよくバウンド後にボールが止まるという表現をしますよね。これ受ける側からすると相当なストレスですよね。実はここにも平心エネルギーと回転エネルギーの交換比率という卓球特有の力学が隠されています。報告書のバウンド後の動的挙動分析によると、裏ソフトのドライブは強烈な上回転がバウンド時の接地摩擦によって一気に前方向への推進力に変換されます。だからバウンド後に伸びるし、相手の思っているよりも早く手元に迫ってくる。対して表ソフトのナックルはバウンド時の接地摩擦がボールにとって単なるブレーキとしてしか作用しません。回転という加速装置がないから床に擦れてスピードが落ちるだけなんですね。その通りです。物理的には入射時よりも平心速度が大きく減速し、さらに反射角が入射角に対して高く跳ねる傾向にあります。相手の脳は多くの練習を通じてドライブの加速に最適化されています。脳は自動的にこれくらいの角度で来たボールはこれくらい加速してくるはずだという予測値を算出し腕を動かします。しかし表ソフトのボールはその予測値よりも手前で高く浮き上がってしまう。このコンマ数秒数センチの予測のズレが決定的な空振りやエッジミスを誘発するんです。空中のスピード1速で相手を追い込み、バウンド後の2速失速でとどめを刺す。この緩急のギャップを最大化できることが表ソフトラバーが現代の高速卓球でも生き残れる最大の理由の一つなんです。報告書の第5部、環境因子の章。ここは全プレイヤーが身につまされる内容です。梅雨時や多湿な体育館、卓球選手にとって湿気は最大の敵ですが、表ソフトにとっては特に死活問題ですよね。はい。ここではトライボロジー、摩擦学の視点から湿度がラバー表面に与えるミクロな影響を分析しています。研究データによれば、ラバーのゴム素材の摩擦係数が最大になり、最も安定した性能を発揮するのは相対湿度 45% から 60% の範囲です。しかし、これが 75% を超えると事態は一変します。物理学的には空気中の水分が粒の先端で結露し、目に見えないレベルの薄い水膜を形成します。これにより摩擦のメカニズムがゴム同士の凝着摩擦から水膜を介した境界潤滑、滑りへと完全に移行してしまうんです。ドライブをかけようとしてもスカッと抜けてネット直撃、あるいは天井まで飛んでいくあの絶望感、私も経験あります。しかし報告書には驚くべき逆転の発想が載っています。表ソフトの真のマスターはこの最悪の湿度をあえて味方にするんです。滑りやすいということは裏を返せば相手の回転の影響を 100% 無視できるということです。
湿気がひどい時、熟練者はあえて回転をかけるのを完全にして、ラケットを垂直に立ててボールを上から叩く打法に切り替えます。すると滑りのおかげで普通のスイングでも相手には物理的にありえないレベルの完全に回転が死んだ長々ナックルが届くことになります。相手はあれだけ振っているんだから回転がかかっているはずだと錯覚しますが、実際には無回転。環境の変化に即応して戦術をシフトできる、これこそが経験の差となって現れる部分なんです。ボールの話に戻りますが、今のプラスチックボールって昔より品質が安定している分、なんだか以前よりさらに重く感じませんか？その感覚、物理学的に 100% 正しいですよ。報告書の分析によると、現代のプラスチックボールの規格はかつてのセルロイド時代の 40.00 ミリちょうどという基準から、わずかに大きい 40.00 ミリから 40.55 ミリの範囲で製造されています。現在の市場の平均値は 40.2 ミリ前後で推移しているんです。たった 0.2 ミリの差？それでそんなに変わるんですか？球体の体積は半径の3乗に比例しますから、わずかな直径の増大でも空気抵抗を受ける面積は確実に広がります。さらに幾何学的には直径の増大によってラバーとの接触面積がわずかに広がります。これは裏ソフトにとっては回転をかけやすくなるメリットですが、表ソフトにとっては粒一本一本にかかる曲げ荷重が大きくなることを意味します。プラスチックという素材自体の硬さも相まって、打球時に手元に伝わる衝撃の重さはセルロイド時代とは比較になりません。だからこそ、その重いボールを弾き返すためのかつてない強力な反発エネルギーがラバー側に求められるようになった。それが現代のハイテンション表ソフトが主流になった理由なんです。ボールの変化に合わせてラバーの配合も変化重視からパワー重視へとパラダイムシフトが起きている。ボールとラバーは常に進化の最前線で追いかけっこをしているパートナーなんですね。ここからは具体的な製品の物理分析に移りましょう。まずは表ソフト界の生ける伝説、日卓のモリスト SP シリーズ。これ新製品が次々出る中でもずっとトップ選手に選ばれ続けていますよね。モリスト SP はまさに現代表ソフトの設計思想を具現化したバイブルと呼べる一品です。スタンダードなモリスト SP は徹底した縦目配熱を採用しています。伊藤美誠選手のように台のすぐ近くに陣取って相手の時間を奪うような超高速スマッシュに最適なんですよね。パパンという打球、憧れます。粒の幾何学的形状が非常に特殊なんです。粒の根元は安定した円錐台型ですが、その上に長い円柱状の先端が乗っているような形状で、これがインパクトの瞬間にあえて不規則に倒れるように計算されています。縦目配列によってスピードを最大化しつつ、粒の不規則な倒れが打球にナックルを自動的に混ぜ込んでいく。自分から無理に変化をつけなくても物理的に取りにくい球が出る設計なんです。一方で新世代のモリスト SPAX の方はどう違うんですか？こちらは対照的に横目配列を採用し、さらにシートのゴム密度を高めています。粒をあえて低く太く設計することで倒れを抑制し、ボールをしっかりと表面でホールドするつかみの性能を強化しています。AX は横目の安定した摩擦力を活用して、裏ソフトから移行した選手でも違和感なく強烈なドライブ攻撃ができるよう設計されています。同じモリストでも縦目の一撃必殺のスピードか横目の重厚な攻撃力か、物理的なコンセプトが真逆なのが面白いところです。もう一つの派遣ブランドといえばビクタスの VO シリーズですね。トップ選手のバック面を見るとかなりの確率でこのロゴを見かけます。こちらはとにかくスピードが暴力的にすごいというイメージがありますが、堅持のようです。VO シリーズは最新のドイツ製ハイテンション技術が融合した現代卓球への回答です。特に注目してほしいのが VO102 です。横目配列の超大型竜を採用していますが、特筆すべきは組み合わされているドイツ製スポンジの反発係数です。報告書の精密測定値によれば、スマッシュを放った際の初速において全く同じスイングをした場合の最新のハイテンション裏ソフトを上回る数値が記録されているんです。裏ソフトよりスピードが出るんですか？条件付きですが物理的には十分にありえます。裏ソフトはエネルギーの一部を回転生成に消費してしまいますが、VO102 のような高弾性な大型竜の表ソフトはエネルギーを回転に逃がさずダイレクトにボールを前方へ弾き飛ばすことができるからです。まさに弾丸のようなスマッシュですね。一方の VO101 は縦目配列で粒の形状がより鋭く設計されています。こちらは変化幅にパラメータを全振りしたモデルで、ブロックした瞬間にボールが急激に失速し、さらに軌道がランダムに揺れるという、相手からすれば悪夢のようなリターンを可能にします。
物理的な数値をスピードか変化のどちらか極端に振り切ることで、プロの過酷な要求に応えているんですね。最近公式試合でも青色やピンク色のカラーラバーを貼っている表ソフトの選手を見かけるようになりました。あれって単にファッションというか目立ちたいだけじゃないんですか？いえいえ、報告書の第6部では色彩心理学と物理特性の相関についても非常にユニークな分析を載せています。カラーラバーの選択は実は合理的な視覚戦略の一部なんです。研究報告によれば、着色料の化学組成によってゴムの過強密度や表面の微細な硬度がわずかに変化します。カーボンブラックを用いる黒色ラバーとはベースとなる配合が変わるため、スピンの感触が微妙に異なると感じる選手もいます。でも一番の効果はやっぱり対戦相手への影響ですよね。その通りです。卓球は相手のラバーの粒の動きから瞬時に回転量を読み取るスポーツです。ところが脳にとって見慣れない鮮やかなブルーのラバーは視覚情報を処理する際にわずかなノイズとなり、脳内で判断のコンマ数秒のラグを誘発します。言われてみれば青い粒が動いていても回転がどっちにかかっているか一瞬あれってなる気がします。それが狙いなんです。表ソフト特有の複雑な挙動を色の錯覚でさらに隠蔽する。カラーラバーの導入は用具の物理特性を視覚的な武器として利用する新しい時代のタクティクスなんですね。おしゃれに見えて実は非常に計算高い選択なんです。報告書の第7部、ここは私も個人的にすごく気になっていました。表ソフトのスマッシュはなぜ数値以上に速くて取れないと感じるのかという解明です。ケンジさん、物理的な速度計で測ると裏ソフトの方が速いこともあるんですよね。はい。フルスイング時の物理的な最高到達速度の限界値はハイテンション裏ソフトラバーの方が高いケースが多いです。裏ソフトはエネルギーを一点に集中させやすいためです。でも試合で打たれると絶対表ソフトの方が体感速度が速いですよね。それは速度そのものではなく、弾道の幾何学による人間の脳のバグなんです。まず裏ソフトの打球はマグヌス効果によって大きな弧線を描くため、ボールは私たちの目線の高さ付近から落ちてきます。動体視力は上から落ちてくるものに対しては距離感を補正しやすいんです。対して表ソフトのスマッシュはマグヌス効果をほぼ受けない完全な直線弾道です。打点から着弾点までの最短距離を移動し、かつ視線に対してほぼ平行に迫ってくるため、ボールの空間的な大きさの変化が極めて捉えにくい。さらにバウンド後の失速が加わります。この最短距離を直進してくるという幾何学的な事実と、予測を裏切る失速という二重の罠が私たちの脳に数値以上の脅威と速さとして認識させているんです。物理的なスピード以上に認知の隙間を打ち抜く。これが表ソフトのスマッシュの真の恐ろしさなんですね。守備の面でも表ソフトは最強の盾になりますよね。特に相手の強烈なドライブをいなすブロック。ドライブが全然効いていないように見える場面よくあります。表ソフトの最大の防御的武器は相手の回転エネルギーを構造的に中和する能力です。回転がかかったボールが粒に衝突した際、表ソフトの粒は横方向にしなやかに曲がります。その瞬間に回転エネルギーを粒の弾性変形エネルギーとして一時的に吸収保存し、ボールに残留する回転を瞬時に相殺あるいはナックル化させます。これがただ当てただけでナックルが出るパッシブブロックの仕組みです。さらにトップ選手が使うのがアクティブブロックですね。はい。インパクトの瞬間にラケットをわずかに前方あるいは下方向へ鋭く押し出すことで、曲がった粒が一気に元の位置に戻ろうとする復元の力をボールに加え、さらに独自の進行ベクトルを与えます。これにより通常のブロックよりも弾道が低く、かつコートの深い位置で滑るような高速のカウンターが可能になります。物理的には相手の回転をジブラのエネルギー源としてハックするパッシブからアクティブへの変換システムなんです。粒が戻る復元リズムを完璧にコントロールできれば、相手の打球が強ければ強いほどより厳しいリターンを返せる。これこそが表ソフトプレイヤーが身体能力の衰えをカバーし、トップレベルで長く生き残れる大きな理由の一つなんですね。レシーブについても触れなければなりません。現代卓球はチキータのような強烈な回転をかけるレシーブが主流ですが、表ソフトの選手はもっと涼しい顔をして淡々とレシーブしているように見えます。そこには接地面積という物理的な数値の裏付けが隠されています。報告書によれば、表ソフトラバーのボールとの実質的な接触面積は裏ソフトのわずか 30% から 50% 程度しかありません。半分以下、そんなに少ないんですか？はい。ボールが粒の点の集合体にしか当たっていませんからね。摩擦力の大きさは物理の公式 F=μn で表されますが、接触面積が小さければ相手のサーブが持つ回転、接線方向の力が自分のラケットに伝わり、
角度を狂わせる効率も劇的に低下するんです。だから相手がどんなに複雑なサーブを出しても、表ソフトならあんまり角度を気にせずにパンと弾き返せるんですね。その通りです。裏ソフトが回転を強い回転で上書きして返さなければならないのに対し、表ソフトは回転の影響を物理的に無視してそのまま構成を押し込むことが可能です。この回転に対する鈍感さが現代の複雑回帰なサーブ戦において先手を取って自分たちの土俵に引き込むための最大のアドバンテージになります。レシーブという受け身の場面においてこの 30% の接地面積がもたらす自由は何者にも代え難い戦術的な武器なんですよ。さて、前編にわたって表ソフトラバーの驚くべき物理学的真実、そして科学的な裏側を見てきましたが、いかがだったでしょうか。ケンジさん、改めてこれまでの刺激的な議論を整理していただけますか。はい。今回の包括的な分析を通じて明らかになったのは、現代表ソフトラバーが単なる癖のある変化系ではなく、流体力学、材料工学に基づいた高度なエネルギー制御デバイスであるということです。ITTF が定める30個という粒密度の制限、その極めて狭い自由度の中で各メーカーはナノ単位の幾何学的最適化を行い、プラスチックボールという以前より重く硬い弾丸をいかに制御し、いかに不規則に弾き出すかを競い合っています。1ミリ秒という目にも止まらぬ接触時間のドラマ、宇宙の法則が支配しているんですね。おっしゃる通り、これからの卓球は回転の量を競う裏ソフト同士の戦いと、初速の鋭さと弾道の不確実性で翻弄する表ソフトの戦いがより高い次元で融合していくでしょう。湿度の変化を嘆くのではなく、それを完全に回転が消えるチャンスとして迎え入れるような物理法則を逆手に取った知的な戦略、それこそが現代のプレイヤーに求められている真の用具リテラシーなんです。ついに最後の結びとなりました。今回の表ソフト超精密分析、最後にファンの皆さんに熱いメッセージをお願いします。表ソフトラバーを選ぶこと、使うことは卓球という競技の物理的な側面を最も純粋に、最もワイルドに楽しむことだと思います。約束された美しい古戦という未来をあえて捨て、空気抵抗の揺らぎや摩擦の消失といった予測不能な現在に自分の勝機をかける。その鋭い一打一打には科学的な裏付けへの信頼と、それを使いこなす人間の強い意志がぎっしりと詰まっています。数値上の速度を凌駕するスマッシュ、魔法のブロック、そこには私たちが知らなかった冷徹なまでの科学のドラマがあったんですね。はい。自分のラバーがどのような幾何学的寸法を持ち、どのような気流の渦を生み、湿度の変化にどう反応するのか、それを知った上でコートに立てば、物理法則という宇宙で最も確実な最強の味方があなたの背中を力強く押してくれます。終わりのない卓球の科学の旅をこれからも追いかけていきたいと思います。今回の対談が皆さんの新しいラバー選びの確信になり、そして次の試合で勝利をつかむためのインスピラーションになれば、これ以上の喜びはありません。自分のラバーを信じ、ボールの声を聞き、物理の楽しさをコートいっぱいに体現してください。皆さんのこれからの卓球ライフが驚きと発見、そして勝利の喜びに満ちたものになることを心から願っています。最後までじっくりとお付き合いいただき、本当にありがとうございました。それでは皆さん、最高のコンディションでハッピーピンポン。ありがとうございました。それではまた。さようなら。